はい、ガッチャンです。今日もぴょんぴょんやりながら5分間ジャンプしていこうと思ってます。はい、まあ、暑くなったら上着ていきますけど、今日も最近お気に入りのテーマソングを流しながらやってきます。1回。今ね、体重がちょうどてか 102.5 キロで、まあ筋肉でね、頑張りすぎるとね、体重落ちないけどさ、まあ明日には102キロ、101キロ台がね、見れればいいなーなんて思ってます。はい、で今日もと有酸素運動効果を高めるために、なんだっけスコスクワットをしながら、お話してますが、よいしょ。そう、ですね、最近ね、YouTube も上げてるんですけども、DTube も結構上げてるんですよ。で、DTube には何を上げてるかというと、まあ、下手なギター。下手なギターを上げてるんですが、IGTV にも結構載っけてますね。はい。まあ、そんなわけで、ギターもね、年内には1回ぐらいあらららら、皆さんにね、ちょっとお披露したいなと思ってるんですが、よし。はい、そして、はい、同時にね、今日から新シリーズの、DTube も新シリーズのやつを上げてます。っていうのは DTube ね、やっぱアメリカ中心なんで、上げる時間によってね、結構反応が違うんだよね。まあ、そんな YouTube も一緒だと思うんだけど、そう、なので、まあ研究しながら、だからね、私今から YouTube 一生懸命やる気にはちょっとならないから、まあまあいいでしょう。DTube の方を、動画のコンテンツを中心にしていこうと思ってます。そう、まあ、DTube をね、これから参加する人多いでしょうしね。はい、よし、1回目よし。で、今日は何の話しようか。そう、よいしょ。今日はね、ちょっといつもと違って、綺麗とか美しいとかっていうお話をちょっとしていこうかな。そう、何回やったか忘れてきた。多分5回目。私自身ダイエットに興味ないっていうのは、まあ、何度も話してるので、まあ、今更その話かっていうふうに思う人もいるかもしれないんですが、そう。とね、今度からタイトルに中身をちょっと入れようかな。50回超えたら中身入れようかな。多分これがね、48回目の動画になると思う。48回目か、49回目。そう。48回かもな。そう。で、50回目から、お話の内容をタイトルに入れていこうと思います。はい。2セット目。はい。で、まあ今日はですね、そうだな。まあ綺麗とか美しいっていう話なんですけど、小さい頃から綺麗なものとか好きでしたよ。でも私の綺麗はね、みんなの綺麗と違うの。私の可愛いはみんなの可愛いとは違うの。私の綺麗は私の綺麗だし、私の可愛いは私の可愛いで、人によってさ、あれ綺麗だねとか、あれ可愛いねっていう感情いっぱいあると思うんだけど、人それぞれその綺麗にも可愛いにも個性があっていいと思うんだよね。そう、私の綺麗とか、美味しそうとかっていうのはちょっとね、小さい頃から結構ずれちゃう。で、写真を一緒にするようになってから、なおさらずれた。まあ今現在はもうずれずれ。そう、そうなんだけど、なんていうかな、個性ってさ、ずれてるのが個性だと思うんだよね。そう、
10人が同じものを着てたらそれ個性じゃねえだろうと10人が10人みんなバラバラのことやってたらそりゃ個性だろって私思うんだよ。まあそんなわけでですね、私の綺麗とか美し、まあ今日はね、美しいとか可愛いとか、そういう美的なお話をしていきたいと思います。はい、ね、よし、あれもう一回かな。はい、美的なお話をしていきたいと思うんですが、その前にね、テーマソングが切れたので、テーマソングを、このね、緑もすごいいいんですけどね、緑じゃない曲に行きましょうかね。はい、じゃあジャンピングしていきます。はい、あれ、そっか、タイマーが見えないな。じゃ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 、タイマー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 。そう、まあ編集すればいいんだけどね、編集めんどくさいからさそう、あれ見えないな。そう、はい、ね、まあ綺麗とか可愛いなんだけど、そう、なんていうかな、私ね、色がはっきりしてるものが綺麗とかっていうかね、まあこういうのが、私の綺麗はこういうのだよっていうふうにちょっと見せなきゃちょっとわからないね。そう。でもね、人が着てるから、まあ、洋服ね、人が着てるからとか、私が似合う似合わないっていうのは、あんまり気にしない。だから、着たい服は着るし、着たい目、食べたいものは食べるし、取りたいものは取るし、自分の内側から出てくる個性を、遮るようなことは、写真家としてね、スタートしてからはしないようになりました。まあね、小さい頃は、まあいろんなね、遮るものはあったんだけど、そして、私はニューハーフの世界で働いた頃も、10年ぐらいあるので、はい、その頃は、そう、ちょっと整理しよう。そう、その頃はね、やっぱさ、女の子らしいものを可愛いって言ってた。ね、女の子らしいものを綺麗って言ってた。でもさ、今、もう性別なんかどうでもいい感じで、私を私の、セクシャルマイノリティーいいわっていう風に思えるようになってきてからは、男らしいとか女らしいとか、そういうものももう縛られなくなったかな。そう、だって好きなのが好きだし、嫌いなのは嫌いだし、うん。気持ちいいのは気持ちいいし、気持ち悪いのは気持ち悪い。そう。まあね、まあ私の場合はさ、それを極端にやっちゃうから、なかなかね、うまく世の中渡り歩けないんだけども、でも結論はそう、好きなものは好きだし、嫌いなものは嫌い。はい。で、着るものも、そうなんだけど、すごい好きだったらもうそれ。そうでもないけど、ちょっと好きだなっていうのは、うちにとっては何でも一緒。だから、すごい好きか、すごい嫌いかしかないんだよね。の真ん中は全部一緒。そう。だから、妥協できるものの範囲が広いんだよ。でも、本当に好きなのはものすごい高い。で、本当に嫌いなのはものすごい低い。の間は、ほとんど中間。まあ、そんな感じでね、私の、食べ物も服も、好きなものも、大体そうなんだけど、まあ、大体ね、そう、なんか人とね、感覚がちょっとずれてるっちゃずれてる。うん。だっけね、私ね、そう、ゴスロリとかも好きよ。ゴスロリとか、ラバー系のね、SM チックな衣装とかも好きだしね。例えば、アダルトチルドレンじゃねえや。なんだっけ、アダルトベイビーみたいな、ああいう生き方も楽しそうだなと思うよ。そう。とか、どこだから女の子の服着ちゃいけないとか、そういうのも、もう、私によくわかんない。着たい服着ればいいと。そう。だから、まあね、ダイエットしてて、自分で一番思うのは、そうだな、そう。もし痩せたら、太ってたことで諦めてたものとか、太ってて、これはまあ自分には無理だなとか思った服とか、そういうのに、
どんどんチャレンジしたい。まあ、仕事もね。そう。仕事もそうだし、服もそうだし、食べ物も生き方も全部太ってて、私ね、太ってたために諦めてたものって、多分ね、いっぱいあるんだわ。そう。なんで、まあ、ダイエットに成功してね、本当、今は103キロだけども、去年と約束した80キロ切ったら、そう、自分のそれまでね、太ってるがゆえに諦めたことを全部やりたいね。うん。いっぱいあると思うんだ。そう、私ね、やっぱ自分に自信がないから、一人で知らないお店に入れないとか、そういうのあるんだよ。そう、自信がないから、パーティーに行けないとかさ。そう、自信がないから自分から声かけられないとか、言われてみれば、私はね、特に否定されることは怖くて仕方ないから、やっぱり、自分の心に嘘ついてることがいっぱいある。そういうのを全部取っ払って、そう、痩せたことでこんなに私は自由に発散できるぞっていうふうな自分になりたいんだよね。そう、そのために今は今で、まあ、ダイエットじゃないところでも頑張ってる。そう、まあこの1年が私にとって、私にとって、そんな、チャンスであり、同時にチャンスであり、チャレンジだったりとか、この1年、2年、3年で、私は体重を落とすとともに、人間としても生まれ変わりたいと思ってます。まあね、3年後ね、超綺麗になって、みんなあっと驚かしてるかもしれないし、でも、そうじゃなくて、あ、こっちの方が起きやすいな。そう、最近ぴょんぴょん開けてきたんだよね。そう。そう。で、ぴょんぴょんじゃなくて、もしかしたら、こういうぴょんぴょんのね、そういうの先生になってるかもしれないしね。そう、わかんないけど、太ってたばっかしに、私が諦めたものって、いっぱいあってさ、やってることで、それを実現できるんだったら、ダイエットは全然平気。うん。だって、太ってることで諦めてるって、そう、もったいないもん。そう、太ってることで、もし諦めてることが、いっぱいある人がいたら、一緒にダイエットしましょう。そう。まあ、私がやってるエクササイズはなかなかハードトレーニングなんだけど、そう、別に無理してハードしなくたって、なりたい自分に体型もそうだし、心もそうだし、ハートもそうだし、一緒か。なりたい自分になるために、いろんなもので一緒に前に進める仲間を、いつでも募集中です。はい。この頃になると、多分ここね、LINE アットの、申し込みというか、LINE アット登録者ねっていうのが書いてあるでしょ。と、ぜひ私の LINE アットに、登録してください。と、私の最新情報もそうだし、日頃のね、どんなこと考えてるかとか、どんなモチベーションで生きてきてるかなんていうことも、ご一緒に、皆さんにお知らせしていきたいと思います。そんなわけで5分経ったかな。そう、5分経ったかもしれないな。はい、まあそんなわけで、はい、今日はこれで終わりにします。ガチャでした。今日の動画いかがでしたか。まあ毎日少しずつ頑張ってるガッチャンです。そんなわけでね、皆さんの声援が私のモチベーションです。今日も頑張ってねーと思った方、ぜひいいねボタンを押してください。こちらですよ。はい。そしてですね、チャンネル登録していただければ、もっともっと頑張れるかなと思ってます。ぜひ、ここのチャンネル登録と、その脇にある鈴のマークも押してください。鈴のマークを押していただくとね、私のダイエット、もしくはギターとかね、他のことやってるいろんな動画がリアルタイムで皆さんの元に届きます。そのわけで、いつも全員ありがとうございます。ガッチャンでした。